紀元前9年、ローマの軍団がトイトブルグの森でゲルマン族と遭遇。ローマ兵は最悪の事態を迎え、2万人の兵士が全滅。中には儀式の生贄にされ、鍋に入れられて食べられた者もいた。2020年9月、2000年前のこの戦いの遺物が見つかった。キュイラスと呼ばれるこの鎧は、体の前後を守る防具で、これまで発見された中でも最も古く、状態も一番良いものであった。また、肩と首周りや手首に鉄板を固定する金具も見つかっており、このような金属製の遺物の発見は非常に稀だという。トイトブルグの戦いは、ローマ帝国史上最悪の敗戦の一つであり、以降彼らは二度とドイツの奥地まで踏み込むことはなかった。今日でも出産は簡単なことではなく、麻酔や医療機器のない時代の出産は、それは大変であった。中世の女性が唯一頼れるものは、このような羊皮紙で作られた出産ガードルであったようだ。幾分黄ばんだ500年前の遺物は、英国ケンブリッジ大学に所蔵されており、2021年初頭に精密な分析が行われた。結果、子宮頸管液に人のタンパク質が含まれていることが判明し、長年の議論に終止符が打たれた。紙には無事に出産を願う祈りや祝福の言葉で埋め尽くされていたため、実際に身につけていたのか、それとも出産時に握りしめていただけなのか不明であったが、着用されていたのは間違いなく、また何度も再利用されていたことが確認されている。正直あまり衛生的とは言えないが、当時の出産はそれ以上のリスクがいくつも存在した。石や指輪の印象は、文字が発明されるずっと前から署名の代わりに使われてきた。石の印象は小さく、発見されるのは稀であるが、2021年3月、エルサレムの国立公園で発掘された。調べたところ、エレカナという女性のもので、約2600年前のものであることが確認された。第一神殿時代のこの印象が女性のものであったということは、彼女はある程度地位があり、財産を所有したり、事業を行ったりしていたことを裏付ける。この石はかつて指輪にはめられていたであろうが、指輪はまだ見つかっていない。また、石には彼女の父親の名前が刻まれており、彼は夫より社会的地位が高く、そして彼女が家庭内で最も重要な人物であったことを示すものであるという。彼女がどのような人物だったのか気になるところである。実は考古学的観点からは暦の定義には様々な意見があり、どれが世界最古の暦なのかを決めるのはなかなか難しいようだ。それでもなおスコットランドのウォーレンフィールドにある暦は世界最古であると、この専門家が強く主張している。この暦は今日と家の壁にかかっているようなものとは違う。12本の木の柱が立てられていたこの場所でわかるの、時間や日や週ではなく、空を通過する月の動きである。現在と同じ12ヶ月とまではいかなくとも、1年を大まかに把握することができた。周辺で暮らしていた狩猟採集民、この単位暦を見ながら、季節ごとの狩りの準備を進めていたようだ。確かに時間を記録する方法としては正確さに欠けるが、日々の生活に役立っていたことは間違いない。さらに驚くのは、これは約1万年前のもので、世界の他の地域では5000年後までいかなる暦も発明されていないという。イスラエル人のデビッド少年11歳は最近、父親と一緒にネゲブ砂漠にハイキングへ。歩いていると地面から覗く不思議な物体に気づいた。
彼が見つけたのは、なんと2500年前の彫刻であり、かなり風化していたが、人形は頭飾りをつけ、胸には子供を抱いていた。イスラエルの専門家によると、高さは7センチほどで、おそらく型から製造されたものだという。このような置物は第一神殿時代に比較的よく見られ、幸運の守りとして、特に新婚の母親や第一子を授かりたい夫婦に贈られたようだ。持ち主は他にも厄除けや無病息災の守りを持っていたかもしれない。きっと少年と家族にとっても幸運な発見になったであろう。古代遺跡を掘ると宝石が見つかることもあるが、それを作る道具が見つかることはあまりない。だが、カザフスタンにある古代の集落跡では、これまでに宝石用の工具が多数発見されており、いくつかの彫金道具を使い、細かい部分を作り込んでいたようだ。美しい銅の鋳型も見つかり、宝石の一部が大量生産されていたことを示すものであった。また、石膏の偶像やトルコの硬貨、釉薬が塗られた陶器なども出土している。道具の年代は様々で、ほとんどは中世に作られたものであるが、やはり古い道具ほど専門家を興奮させるものはなく、莫大な値はつかないかもしれないが、歴史的、文化的観点からは大変貴重なものである。インフレは世界の金融のプロが毎日対処しなければならない問題であるが、これは現代に限らない。インフレは通貨が存在する限り常に問題であり続け、ローマ帝国でもこの問題を解決しようとしていた。2021年3月、トルコにある古代都市ストラトニケイアで行われた発掘調査で、2000年前の古代石板が出土。中でも興味深いのは、都市の支配者による宣言や戦闘の記録ではなく、簡潔に記述された一般家庭用品や食料品の価格表であった。200以上の商品が記載されており、値段は最高額で、その価格以下で販売されていたようだ。業者がそれ以上の値段をつけることは、ローマの法律で禁じられていたという。ローマ人は価格を抑えることでインフレを抑制できると考えていたらしく、かなりアバウトな方法だが、効果があったのかもしれない。また、ヘレニズム時代のギリシャ語の暦も発見されており、1505年と刻まれていたが、これが今も使われていたとすれば、現在は3500年頃になる。埋蔵金を探すのに適した場所といえば、実は戦場である。だが、世界の主な古戦場はほぼ特定され、ことごとく発掘されているが、例外もある。2017年初頭、中国で約370年前の明時代の戦場が見つかり、これまでに1000点以上の遺物が発掘されている。専門家たちは現在も調査を行っており、この大変珍しい皇帝の金印には、ベテラン考古学者も目を輝かせた。中国の古代皇帝の後継者が所有していたのではないかと考えられ、明光という川そばの史跡から出土。長方形の金印に施された亀も独特であり、唯一無二の存在感を示している。当時は明が滅び、清が台頭してきた中国史の中でも激動の時代であり、明帝に放棄した反乱軍のリーダーの手に渡ったものと推測されている。デンマークのホネン島では、新しくガスのパイプラインが建設される予定で、考古学者が着工前にルートの発掘調査を行った際、部屋村で信じられないものが見つかった。約3000年前の青銅の剣を目にして驚いた専門家によれば、戦いで紛失したものではなく、植物繊維で丁寧に包まれた剣は儀式で穴に収められたのだという。繊維のおかげで青銅の刃は錆以外は損傷もなく、
の矢、秒で飾られた塚も完全に残っていた。科学分析のため、現場から運び出す際に分解しなければならなかったが、その作業が終わると、また元通りにされ、オーデンセの歴史博物館に展示される予定である。2016年11月、デンマークのボーンホルム島で複数の線が刻まれたハート型の石が見つかった。約5000年前の石は、当時島にあった道や畑の位置を表しているのではないかと考えられているが、不思議なのは幅が5センチしかなく、携帯型の地図にまたは別の用途で使われていたのかは定かでない。一部が欠けているという専門家もいるが、表面の印は偶然にできたものではないことが確かである。トウモロコシの穂に見える線や他の植物に見えるものもある。イタリア側のアルプス山脈には同じ時代に作られた岩の彫刻があり、風景をシンボルで表現したものと考えられているが、これもそれと似ている。当時の農耕民の簡易地図だったかもしれないが、いずれにせよ興味深い発見であった。2021年3月、ハンガリーにある発掘現場で古代の財宝が見つかった。中には円錐形のプレートやペンダント、金のワイヤ、銅の留め金、よく磨かれた石斧などが含まれていた。専門家によると、約7000年前の遺物、ほとんどが副葬品として埋められたもので、これまでに34基の墓が確認されている。どの墓にも骨は残っておらず、一緒に埋められていたものだけが見つかった。ここに死者を埋葬した民族は、局地的な文化を持つ限定的な集団であったようだ。素材は近くのカルパティア盆地で採取されたもので、川からは金が取れたという。彼らが何者かは不明だが、このような遺物は彼らが存在したということを我々に伝えてくれる。